お腹の減る歌。どうしてお腹が減るのかな。喧嘩をすると減るのかな。仲良ししてても減るもんな。母ちゃん母ちゃん、お腹と背中がくっつくぞ。どうしてお腹が減るのかな。おやつを食べないと減るのかな。いくら食べても減るもん